りょなち先生と助手のお父さんと、今日はなんだべかんだべなんだべかんだべなんだべかんだべはあ、今日は鬼滅の刃上原聖輝を紹介します。あち先生は特に猪之助くんが欲しいです。助手のお父さんは胡蝶さんが出て欲しいです。じゃあ早速開けてみよう。入っている袋が2種類ありました。ラインナップは全34種類プラス1種類、場面カードが25種類、ビジュアルカードが9種類、シークレットカードが1種類となります。とにかくシークレットカードが欲しい。まず1個目はこれ、後ろのこれが欲しいな。ということで早速開けてみよう。まず1個目は何が出るかな。ナンバー28の富岡義勇さんが出ました。2個目はじゃん、これ稲助くん入っていかない。稲助くんお願い。2個目はナンバー17の富岡義勇さんが出ました。じゃあ3個目は真ん中、真ん中に乗ってくんでてお願い。じゃあ3個目はいや善逸。ナンバー10番の善逸くんが出ました。これでねずこちゃん出たら、うん、いいね。じゃあ4個目はじゃん、これ何が出るかな。じゃあ4枚目は何が出るかな。ナンバー5番サビト君と炭治郎君のカードになります。最後の5個目は何が出るかな。みんなも予想してね。じゃあ最後の5個目はなんて言うの。ナンバー29番の炭治郎とるいくんが出ました。炭治郎と2人のやつが2個だ。今回出たものこんな感じです。今日は鬼滅の刃上原聖輝紹介しました。猪之助くん出なくてちょっと寂しかったけど、いろいろなキャラクターが出てとても楽しかったです。みんなも上原聖輝鬼滅の刃開けてみてね。バイバイ。グッドボタン、チャンネル登録お願いします。バイバイ。